強行採決絶対反対、言論封じの虚無罪いらない、内心の自由奪わせないぞ、冤罪作る虚無罪いらない、テロ対策と嘘つくな、監視社会は許さない、市民監視の法律いらない、治安維持法復活反対、憲法違反の虚無罪いらない、憲法違反の共謀罪いらない、共謀罪法案はテロ対策の法案ではないこと、一般国民も捜査監視の対象とされることが明らかとなっています。今でも警察は市民監視を通常の業務と開き直っています。共謀罪法案が成立すれば、LINE やメールなどさらに広く国民が監視されることは明らかです。私たちの心の中まで監視されてしまう憲法違反の共謀罪法案に反対の声を上げましょう。共謀罪は絶対廃案、共謀罪は絶対廃案、強行採決絶対反対、強行採決絶対反対、言論封じの共謀罪いらない、内心の自由を奪わせないぞ、冤罪作る共謀罪いらない、冤罪
作る共謀罪いらない。テロ対策と嘘をつくな。テロ対策と嘘をつくな。監視社会は許さない。人権侵害。
ロ対策の法案ではないこと、一般国民も捜査監視の対象とされることが明らかとなっています。今でも警察は市民監視を通常の業務と開き直っています。共謀罪法案が成立すれば LINE やメールなどさらに広く国民が監視されることは明らかです。私たちの心の中まで監視されてしまう憲法違反の共謀罪法案に反対の声を上げましょう。コールいきます。共謀罪は絶対廃案、強行採決絶対反対、言論封じの共謀罪いらない、いらない、今すぐ叩き
集会を行いました。日比谷野音内外にあふれる4700人の参加者が今デモ行進を行っています。安倍政権は共謀罪法案を強行に成立させようとしています。共謀罪は思想、言論、表現の自由を侵害するものであり憲法違反です。その共謀罪をテロ対策を理由として名前をテロ等準備罪と言い換えて国会で制定しようとしています。オリンピックに必要なテロ対策だといえば共謀罪に反対の世論も沈黙すると考えているのです。しかし内容を見れば一般市民も対象となる現代の治安維持法です。国会での審議も野党の追及に対し矛盾だらけの答弁を繰り返しています。こんな法案を成立させることは絶対に許されません。共謀罪を廃案に追い込みましょう。京都コール行きます。共謀罪は絶対廃案。共謀罪は絶対廃案。共謀罪絶対反対。共謀罪絶対反対。テロ対策と嘘をつくな。テロ対策と嘘をつくな。言論封じの共謀罪はいらない。戦争したがる勝利はいらない。
団塊廃案になっています。その共謀罪をテロ対策を理由として名前をテロ等重罪罪と言い換えて国会で制定しようとしています。オリンピックに必要なテロ対策だといえば共謀罪に反対の世論も沈黙すると考えているのです。しかし内容を見れば一般市民も対象となる現代の治安維持法です。国際組織犯罪防止条約締結に必要だという説明もすでに真っ赤な嘘であることが明らかになっています。国会での審議でも野党の追及に対しデタラメ矛盾だらけの答弁を繰り返しています。こんな法案を成立させることなど絶対に許されません。この法案は特定秘密保護法戦争法の一体のものであり戦争できる国づくりの一環です。共謀罪を廃案に追い込みましょう。ソルコール共謀罪は絶対廃案。共謀罪は絶対廃案。テロ対策と嘘つくな。テロ対策と嘘つくな。絶対反対。